に活力、オレンジパワー。そしてこんにちは。こんにちは。参議院議員の上松恵美子でございます。今日は渋市のこの集会場をお借りいたしまして、このように国政報告会をさせていただきます。本当に皆さん大変お忙しい時間帯、またお忙しい方ばかりがこのようにお集まりになっていただきまして、誠にありがとうございます。改めて心より感謝申し上げます。本当に今日はありがとうございます。今日この DVD から始めさせていただきました。これは去る2月18日、ちょうどもうですから2ヶ月ちょっと前に、安倍内閣、第2次安倍内閣発足後の初めての予算委員会でテレビ入りで約60分間行ったり来たり、往復と言いますけれども往復60分間予算委員会で質問をさせていただきました。もう全部見よったら長いですから、こうカットしましたけれども、この予算委員会を質問させていただいたんですが、これ実は YouTube で10万回以上なんて再生されて、皆さんアクセスして見てくださっております。普通予算委員会は今なかなか見るもんでありませんので、まあ、これ10万回全国民の中でこう YouTube がこうクリックされて見ていただいているという非常に、まあ、予算委員会では珍しいものであります。特に麻生さんがやっぱりいい質問ですねってこう言うてくれたのが、みんながどんな質問したら麻生さんがいい質問ですねって言うのかなっていうことで、まあ、よく見てくださったんだと思うんですけども、まず思うのが、私はこれまでこの国に、まあ、公共工事はもう無駄や無駄やって最近よう言われておりますけれども、私は実は生まれも育ちもクレーン屋の娘です。ご存知かと思いますが、今よく街頭演説立たせていただいております。見かけてくださった方、まだまだ立ちようが足りませんけれども、暑い中寒い中よう頑張っとるな上松さんって言うてくれますけれども、私工事現場いつも行きよったんですよ。入りしなんとこ、あるいは出しなんところにちゃんと旗振って大丈夫やけんなっていう守衛さんとかおるじゃないですか。彼らはずっと外で立っとんですよ。雨の日でも風の日でも、そして炎天下の中でも彼らは職業としてきちっと立っている。誰に褒められることもなく仕事として立っている。我々政治家がちょっと朝街頭立ったら、あの政治家偉いなって言うてもらえ、褒めてもらえる。でもそんなもったいないことないと思っています。仕事で毎日雨の中風の中立ってらっしゃる方たちのこの思いを持って、私は国会に行っているんだということは現場で習って、現場で教えてもらって、体で覚えて国会に行かせていただいていると思っております。6年間国会に座っといてよう分かったことは、こういった金銭感覚や生活感がまるで通用していないなということが悔しい思いであります。衆議院と参議院合わせて722名も国会議員おるんです。減らしたらええいう国民の声聞こえてきます。もうその通りやと思います。しかし722名おりますけど、その中で地元の地場の企業、いわゆる中小零細企業を経営したことある人とか、あるいはそこで働くったことがある人、ほとんどおりません。なんか会社員だったんです言うても大手の企業ですよね。誰が聞いても知っとるような大手の企業の会社員だった人とか、あるいは役に官僚しょった人がようけおります。ほんと官僚の天下り先ちゃうかと思うぐらい元官僚はようけおります。そして弁護士さんしょった人、あと女の人だったらアナウンサーの人が多いです。アナウンサーの人で、そういった方たちの中に生活実感がなかなか抜け取るなと思っておりました。で、野田政権の時に消費増税法案、社会保障と税の一体改革、予算委員会で衆議院と参議院合わせて100時間ずっと審議されてましたけれども、その中で一度も中小零細企業の経営者の立場で質問に立った人が一度もおらんかったそうです。それでそれをずっと見ていた社長さんたちが電話をしてきたそうです。おい民主党と、消費税上げる上げる言うて中小零細企業の立場で質問したもんが誰一人おらん、そんなんで消費税上げるとはけしからん、たくさんの電話が入ったそうです。
そこで白羽の矢が立ったんが、私上松恵美子でございました。ご存知の通り天然温泉キララを立ち上げたことがあり、そこで1円10円100円を一生懸命数えながら経営をしょった、この経験が生かされまして、あさって野田さんの前でテレビ入り1時間質問に立ってくれと言われました。急遽でした。なんでですか、もう時間がない、100時間超えてるのに1時間もないんや、お前立てと言われましたので、私は中小零細企業者の立場で、消費税が来年の春ですよ、ちょうど1年後の4月、 8%、 再来年 10% になることがどれほど厳しいかということをお話しさせていただきました。例えば今うちのお風呂 5% の消費税込みで600円に設定しております。これ消費税込みですよね、今 税込みです。ところがこれが 8% になったら617円、そして 10% になったら628円になるんですと。これ券売機でどなして2回も値上げできますかと、野田さんどう思いますか、ほんまに聞いたんですよ、こんな話をテレビ入りで。それに対してイオンの息子岡田克也副総裁がですね、副総理がですね、価格転嫁をしてくれるように一生懸命努力しますって岡田さんが言うんですね。このお客様に消費増税分を1997年 3% の消費税が 5% に上がった時のことを思い出してください。皆さんもうちょっと若かった頃の話ですけれども、その 5% になった消費税を預かれていないんですよ、お客さんから。そう言って答えてくれた中小零細企業が 62% です。つまり自分がかぶりましたと 62% の企業は答えております。そしたら今回1年半という短い期間に 8%、10%、 2度消費税が上がるのをお客さんからもらえますかと聞いたら、もらえませんと答えたのが 67% でした。つまりもっともらえなくなってます。だからずっともう 3% から消費税分をお客さんに値引きしとけよ値引きしとけよって言われ続けとんが地方の中小零細企業やというふうに私は申し上げたわけであります。大手の企業は中小の下請けをこうやって消費税分はもうもらえんようになっておりますから、どうすんですかと言いますと、あのまたイオンの息子が手を挙げて、公正取引委員会で働いておった人のOB、 いわゆる退職者を全部集めて G 面にするんや、価格 G 面としていろんなところをこう探りに行かして、でもし不正があったらそのいわゆる注意して検挙するんやみたいなことを岡田さんが言うんですね。最初にイオンが捕まるわけだと思ったんですよ。イオンの納品業者ものすごく叩かれて、つらいつらいって言おるじゃないですか。下請けの気持ちが岡田さんはおそらく聞こえてないんやなと私は思いました。全国でその G 面で 3% から 5% に上がった時、摘発されたのは6件だけなんですね。つまり消費税増税はほとんど自分たちが被るか、お客さんにちゃんともらえるようにせんかったら我々 10% また被ることになると思っております。そのために私は今の安倍さんが要る経済対策というのは非常に大事であるということは分かっております。野田さんは消費税増税前に何をせないかんか言うたら、公務員の給料の削減と議員の定数削減をしたら消費税上げてもええと言われました。もう全くトンチンカンと思っております。消費税が上がろうが上がるまいが、公務員のことや国会議員の定数のことはせないかんことはせないかん。消費税の増税前に本当に国民のためにせないかんことは景気の回復であり地方の経済活性化、ここは私整合性は安倍さんの方が取れとると思いおります。しかしながら今のアベノミクス、金融政策と財政政策によって円安になって株が高くなって、それでなんか物価指数を 2% 2年間で上昇させることを黒田総裁に申し入れて、日銀が頑張って金融緩和しよう、もう何をかさっぱりわからんマクロ経済の話になってますが、こんなことばっかりを私もようまだこうやって喋れるようになったなと思うが、6年間予算委員会で語られている経済はさっき言ったような全部マクロ経済です。
いわゆる、まあ、金融がどうの、為替がどうの、なんとかだどうの、かんとかだどうの、面倒げなこと言おるけれども、決して私たち生活者の暮らしがようなったかどうかではないんです。数値が上がった下がって、こうやって棒グラフ持ってきたり折れ線グラフ持ってきて、ようなったようなったようるけども、一つも実感の湧かない景気の話をしているのが今の予算委員会であったと私は思っております。私自身こんだけ日本の景気がようなって、円安に触れて株高になって、儲かっとる儲かっとると安倍さんが言うけど、お風呂屋さんに来てくれよるお客さんとか、あるいは本当に一緒に働く中小企業の経営者の中で売上が学会に上がって儲かってしょうがないが言う人、まだおたことなんです。内緒にしとんかもしれませんよ、株でも買った、でもおたことなんです。給料が上がってよる、夏のボーナスが期待できよる、なんかカーピアラにかん、そんな内需が拡大するような景気がようなよりの話はほとんど私聞きません。だから私はやはり実体経済、本当に国民一人一人の暮らしがようなよりかどうかということを皆さんからお受け取りして、そして国会で細かな話で格好悪いかもしれんけれども、私は胸を張って地方の経済、地方の生活を話をしていかにかんというこの信念は曲げられんと思っておりますので、それをそのまんまズボッと菅総理だろうが野田総理だろうが安倍総理だろうが同じスタンスで私は体当たりをしてきたのがこの予算委員会6年間でございました。そのために消費税は上げれんと思いました。この景気の中では消費税は無理やと思いました。だから反対票はもちろん入れさせていただいたし、何よりも私は商売人で大きくなっております。商売人は一番大事にせねかんのは約束事であり信頼であります。信頼を失ったらいかんと子供の時から教えてもらいましたので、私はそれを守るためにもやはり反対票は入れさせていただきました。そして今後も今の景気の状況だったら、これが安倍さんの言う日本の景気の回復というのであれば、この状態で地方で 10% の消費税をかけられたら、年金、限られた年金でお暮らしの方や中小零細企業で働いて給料が上がってないような状況の中では、 10% の消費税はとてもじゃないけど賛成できない。安倍さんにこれは言うていかにかんという真剣に思っておりますので、ぜひとも皆さん今日はそういったご意見もいただきたいと思っております。また今日は中山間地域のこの、 いわゆる補助金が出よるとこやでってこう竹上先生今日教えていただいた場所で、ほんまにこの棚田っていうんですか、見せていただいたけど、こんな素晴らしい風景を私はほんと嬉しく今日は思っております。渋市で収穫させていただくのがありがたいなと思っております。で、先ほど私結構安倍さんにいい質問したでしょって自分で言うのは何でんですけど、安全保障上の問題として食料を捉えた場合、あなた方のやっている食料自給率4割を切っている農政について言うことがあるんじゃないですかという切り口で聞いてみました。個別所得保障制度、あれほどばらまきと民主党政策を批判していた安倍総理が、攻めの農業をしなきゃいけない、あるいは 100% に近づけんかったらいかんのやということを自ら言ってくださいました。もっと突っ込んでいってもいいんですけれども、この話です。そうだったら TPP の農業をどなして守るか具体的な話をしてもらわんかったらいかんと思っておるぐらい、この農業と私エネルギーは 100% 自給できる状況にならんかったら、この国はさっき安倍さんが言うたんです、お金を払うたけん言うて売ってくれん時代が来た時に国民が食べるものがないんでは困るんやと、つまりお金出したら何でも売ってくれるというのが、いやある意味平和ボケやと思っております。中国がもう日本には食料輸出しませんよって言った途端にいろんなものが入ってこんかったり、アメリカがもう輸出せんぞって言ったら小麦粉やそういうのが入ってこん時代に、何悠長にこの
農業をないがしろにしとったんやと。安倍さん、そんなに憲法改正してまでこの国強い国や国防軍やって言うんだった、その前にやることがあるやろうと。この農業を守らんと、食べるもんも作らんと、エネルギーも作れんような状態の中で国防軍だけ作って、腹すかした兵隊さんが燃料も入れんと飛行機飛ぶんかというような意味ですよね、一言で言うたら。つまり私は、あなたそれにわかに読んと違うんですか、にわかに考えついた国防軍ではないんですかという思いがあって、先ほどの話をさせていただきました。で、あの個別所得保障制度、私はあれは非常に拡充していきたいと思っております。と申しますのは、先ほどいわゆる農業所得に占める直接支払いの割合というのを諸外国を今調べて皆さんに発表させていただきたいんです。ここ中山間地域の直接支払いをいただいている地域ですけれども、これアメリカだったらば1万円のものを作ったら 46% は、つまり4600円は直接支払いをしてくれるんです、国から。いわゆる直接支払いの割合がアメリカは 46% なんです。で、フランスが 52%、 ドイツは 50%、 イギリス 71%、 そして日本は中山間地域の直接支払いがあるので 0.7% なんです。もう一回言いますよ、中山間支払いの割合があるので、この国はいわゆる個別所得保障制度は別ですよ、は個別所得保障制度を導入するまでの日本の直接支払いの割合は中山間地域の支払いがあったんで 0.7% で、それに比べてイギリスは 71% 国が補助しとんです。ドイツは 50%、 フランスが 52%、 アメリカが 46%。 つまり何が言いたいか言いますと、TPP の問題で今日本がいろいろな交渉事をしてて、絶対に日本の農業は守るからなんて言ってますけれども、ここ日本の香川県がいわゆる五反農家とよく言われます、五反農家、百姓という言葉をちょっと農家にしますが、五反農家と言われますけど、北海道がじゃあ香川が五反農家だったら北海道は10兆農家です。で、オーストラリアが、オーストラリアが私の記憶が正しければ200兆農家です。で、アメリカが100兆農家です。つまり五反農家と100兆農家が TPP によって競争をして買ってこいと。しかも直接支払いはアメリカは 46%、 日本は個別所得保障制度を導入しなければ 0.7%。 つまりこれもう戦いにならないんです。だからどうやって守るって、守りようがないんです。この農業に関しては TPP をもしほんまに踏み込むんだったら。だから私はTPP については慎重にあるべきだと申し上げている。アメリカが、ごめんなさい、安倍さんがいわゆる、なんていうんですか、そのお金を出しても売ってくれないようなものに関しては、どうしても守らにいかん、保護政策を取らにいかんねと言いながらも、そんな農業を今始めようとしていること自体、私は矛盾しているし、信じられないことをやっているなという思いがありますので、私はやはりこの地方で生まれたものとして、地方の意見をしっかりと言うていける、経済だけを優先して何か大事なものを忘れ続けてきた日本に、今の日本の農耕文化、稲作文化というものをきちっと守っていけるような、そういった TPP については慎重および反対を唱えていきたいと思っております。今日は本当にそういったお話をさせていただいて、一回置かせていただいて、対話集会でございますので、皆さんのご意見もいただきたいと思います。ご清聴ありがとうございます。どうぞよろしくお願いいたします。一つ言えることは、本当に厳しい選挙でございます。当選したらという過程の中でこういうご質問いただけるだけで、私はやる気が出てきます。そのぐらい大変厳しい選挙ですので、当選後はある意味まず当選してからやと思っております。ただ
自分自身思うのは、本当にいろんなことがこの参議院選挙後に起こると思ってます。なくなる政党もあれば、大きくなる政党もあれば、本当に消えてしまって割れてしまって、その本当に二号集散する中で、自分自身がもう旗頭になるぐらいの勢いで若い人たちと一緒になって手をつないで政党およびまあ政党を作っていく、あるいはこれとこれをあの合体させていく、その接着剤になるぐらいの気持ちを持っております。それともう一つ、一人区のここ四国香川で無所属対自民党公認で本当に勝たせていただけるなら、私国会で何言うとも通ると思います。そのぐらい選挙の強い政治家は永田町で強い発言力を持ちます。ですからぜひ通させていただきたいと思います。そのぐらい厳しい選挙やという受け止めで私は臨んでおりますので、ぜひよろしくお願い申し上げます。その若い人たちの雇用の現場の一端をですね、この教えていただいたんだと思います。ずっと給料が上がらない、でしかも手取り、手取り額が10万円で生活できるかどうか、結局ご自分だけで独立して家庭を築いたりとかするほどの私額ではないと正直にあの感じます。10万円で結婚して子育てをして自分たちで家を設けてっていうの大変だと思います。でそういった方たちが今ものすごく増えているのが私は問題だと思っています。もちろんその会社会社のオーナーさんとか社長さんの方針によって違うのかもしれませんけれども、全体社会全体の問題として若者の雇用の現場でそういったことが起きていると思っています。でこれ全然年収は違うんですけど、今ちょっと数値が頭に入っているので使わせていただきますが、4人家族で40代で500万円の年収がある人がいるとします。こんなだけあったらもうこの地方だったらものすごい高級取りやと思いました。すみません、これちょっと一例として挙げさせてください。この方たちがいわゆる社会保険料とか、いや医療保険料ですね、雇用保険とか、あのいろんな保険をかけさせられますよね。これも強制的に年金とか保険とか雇用保険とか、そういったもの全部さっ引かれると、どのぐらい引かれるかと言いますと、77万円ぐらいそういった保険関係で納めているんです、国に。いわゆる介護保険料、医療保険、年金、雇用保険、労災、こういったものを77万円です。500万の年収の人が、でプラス消費税が導入されますと、年間だいたい消費税にて持っていく税額が32、3万円です。合わせますと500万の年収の人が100万円は保険料と税金で差っ引かれるという計算になりますので、もっと年収が低い方は消費税が効いてくると思うんです。いわゆる逆進性が高い税金ですので、大変大きな負担になります。ですからやっぱり若い人たちに希望があるように、働いたら働いて年収がだんだんと上がってくるような、そんな景気回復感が実感できんかったら、今のアベノミクスではちょっと危ないなと思っております。で同じ500万、今日の新聞に載ってました、朝日新聞だったと思いますが、 2% の物価上昇率を十分に、あ物価が上がってきて良くなったな、景気が良くなったなと思えるようになるならば、毎年 3% ずつ昇給をしてもらわんかったらいかん。つまり毎年15万円ずつ昇給があるんであれば、いわゆる給料が上がるんであれば、物価上昇率 2% は景気が良くなったと感じることができる。いわゆる可処分所得が増えていくと。でも15万ということは 1ヶ月の給料が1万以上昇給することやから、ありえないです、この地方においては。ですからおそらく今後非常に厳しい状況になると思いますので、若い方がしっかりと働いて、やはり結婚して子供を持てるように、こう幸せになれるような経済状況になれるように、私もあの政治の、それも政治の責任やと思ってますので、しっかりと頑張らせていただきたいと思っております。大変いい質問をいただきましてありがとうございます。私はずっとこの6年間取り組んでまいりましたのは、この国に新しい産業を生み出すことをずっと取り組んできました。
よく新聞で載っている言葉を使えば、新成長戦略であり、新、成長産業を作るということでございます。ちょっと何をやさっぱりわからない、すいません、申し訳ございません。もう少し言えば、私は先ほどクレン屋の娘で生まれて、バブルの崩壊がと同時に実はキララというお風呂屋さんを作りました。少子高齢化が今ドーンと進んでいっていて、ここ1年か2年もっと5年ぐらい前から敬老会とかそんなとこ行ったら、政治家が枕言葉で、いや超高齢社会になっておりますとか、少子高齢化が進んでます、もう市長さんだろうが国会議員だろうが地方議員さんだろうが、みんな今少子高齢化の時代を迎えました言って挨拶し始めます。でもこんなこと40年前から分かっとったことです。40年前にいわゆる女性一人が生まれる、子供を産む数が 2.0 を切って、それでだんだんと子供が減り始めるから高齢化が進む、そんなことは分かっとったのに40年間何にもしてこなかったのが政治の世界でありました。ところが私はやはりそういった経済といっても実体経済の中で暮らしておりましたので、クレーン屋がだんだん公共工事が減っていく、仕事が減っていく、父親が言います、おい、なんか新しい商売始めなんだ、これジリビンやぞと。ほんだらお父さん考えてみよう言うて1年ぐらい考えて、分かった、お年寄りが増えよる、少子高齢化時代が来よる、それに向けてお風呂屋さんをしようと言って新しい事業を起こしたのが、クレーン屋と別にお風呂屋さんを作ったわけです。もうこれだけ高齢化社会高齢化社会って40年前からよるのに、未だに自動車と家電製品を製造業に力を入れて作って、それを売っていくことだけを考えている政治から、もう一つ自動車や家電と同じようにこの国の経済の成長を引っ張っていく新しい産業を作るべきであるということをずっと私は国会で言うてきおりました。ところが全く国会はこれに対してほとんど振り向こうとしませんでした。つまり私は何をしたいかというと、薬です。高齢化社会ですから薬はものすごく売れます、当然使います。薬と医療機器、これほとんどが日本の医者とか博士が考えついたにもかかわらず、日本では最後まで製品化できないです。規制が厳しいので、それで外国で最後製品化されて、それを逆輸入して使いようが今の日本の医療の現場です。貿易赤字年間1兆7000億円、お年寄りの飲む薬も、お年寄りとは限りませんが、お年の薬とか医療機器を全部輸入しようんです。ですから私はこれを国内で生産できる体制を作りましょうと言ってまいりました。もっと分かりやすい話を簡単にさせていただきます。いや簡単だとちょっと長いんですけど、スタチンという薬があります。高脂血症とか心臓疾患を治す薬ですが、これ遠藤博士という人が日本で見つけました。治験をずっと進めていっておりましたが、途中で厚労省の役人が止めます。なんで止めたか、前例がないのでこれ以上研究せんといてください、新しい薬を作るのに前例がないのでやめてくださいと言いました。遠藤博士悔しい思いで、これをアメリカの博士に、ブラウン博士とゴールドスタイン博士という2人の博士に引き継いでもらいました。ようやくアメリカで製品ができました。今1日4000万人の人が世界中でこの薬を飲んでおります。年間の売り上げが3兆円です。そしてゴールドスタイン博士とブラウン博士はこの分野でノーベル賞を受賞しました。遠藤博士の身になってください。情けないやら辛いやら、日本って一体こんなに不便な国ってないなと思ったと思います。この話菅総理、野田総理に言いました。菅総理全く関心がありませんでした。彼に新しい産業を生み出そうという気がない、つまり経営者感覚を持っている総理大臣ほとんどいないんです。ですから新しい産業を生み出しますと、3兆円出てこの薬アメリカに取られて損でしょと私一生懸命言うたんですけど、菅総理あまり興味ない。野田総理この話と一緒にがん細胞の話もしました。中村雄介博士の研究を取り上げてお話をさせていただきました。
そうするとがん患者さんからどんどんと電話がかかってきて、ようやく薬事法の一部改正をするように動きました。野田総理が総理官邸にものすごいクレームが受けたんです。あの植松という議員の話もちょっと聞いてやったらどうやと、テレビ入りで質問すると全国で見ている人から連絡が入ってくるんです。そこで薬事法の一部改正になりました。安倍総理、今回この2月18日にこういった話をしました。そうしますと3日後に科学技術会議において医薬品と医療機器に関しては日本の成長産業として位置づけて、この開発を早めていく、そして iPS 細胞に関してもこの治験を進めるこの期間を短縮する方向で検討するということを発表されました。これ iPS の話もされてしてましたよね。今3日後です。つまり動き始めたのが新成長産業なんです。でこの産業をどんどんと作っていくことで、お医者さんにかかる医療費を1兆円ずつ伸びていっても、国内のものを使うんだったら内需が拡大します。そして国内の薬を使ってくれるということは雇用も増えます、国内に。そしてそこで地方に仕事を生み出していくことが私の仕事であると思っております。今ようやくずっと6年間言うてやっと動き始めたんですよ。ですから2期目はこれを目に見えるような形にしたいと思っております。そしてもう一つ、エネルギー政策についてもこの3人の総理にずっと言うてきておりました。オーランチオキトリウムという藻があります。藻、藻類です。藻、浮いてる藻です。あれから油が取れるんです。この研究は筑波大学の渡辺教授が開発をしております。トウモロコシからエタノールが取れるように、藻類からガソリン、石油に代わる油が取れるんです。今日本の休耕田39万ヘクタールありますが、そのうちの 5%、 2万ヘクタールを作って、もう全部作って、もうってなんか分からんけど、もう生産するんです。そうしますとそれをいわゆるプラントでこう油にすることができたら、年間日本が輸入しておる2億万トン分の石油が日本の畑、田んぼでできることになる。これ計算上できることになるということを、この2月の18日安倍総理に質問に立っておりました。でようやくなんですが、今2ヶ月経って2、3日前の読売新聞ですが、仙台で実用化に向けて実験を始めるということが決定しました。でまずあの下水処理場で藻を生産して、それを油に変えるということを始めると、仙台で、石巻でも始まりました。そのようにものすごくこれ始まったら早いんです。研究っていうのは日進月歩どころか秒針分歩の世界ですので、ですからこういったことをあと6年いただけたら、どうしたんこの藻から油ができるんだっていうような時代を私は作っていきたいと思うんです。でそれが私経営者感覚やと思うんです。なかなかお尻が上がらなかった政治家、官僚、前例のないことだけはしたくない官僚主導の政治なんです。お役人さんよく言いますよね、これもうちょっと前例がないから反抗してあげれんわ、よく言われました。でもそうじゃない、前例を我々が作っていく時代になって、日本は世界で一番高齢化した社会やから、ぐんぐんとリーダーシップを持って世界で一番初めにこれつばつけた、これ一番やるよっていうふうに言うていかねえかん国になっとんのに、どこぞがやっとん後からついていったらええっていうのが政治だったんです。で私は経営者感覚で一番最初に突入しよう、リスクはあるけれども安倍さんに言いました。決断してください、実行してください、そして責任を取る、この3つの覚悟があなたはあるかと最初安倍さんに聞いたのを最初聞いていただいたと思いますが、政治家は今までよう決めませんでした。口ばっかりで実行しませんでした。そして最後、責任だけは人になすりおりました。この3つを政治家はもうやめて、自分が取るから進めていこうという覚悟を持ったら、この国の研究は素晴らしいものがたくさんありますので、新しい世界を引っ張っていく日本になれると思います。
2期目はこういったことを具体的に目に見える形にさせてください。そしてできるなら言い出しっぺですから、全てにおいて四国に持って帰りたいんです。今全部東北に取られてます。震災跡地にこれ全部持っていかれるんです。でもやっぱり言い出して取って帰るの悔しいんで、一つでも二つでも四国に持って帰りたい、そんな思いで始め6年ありますので、それを実行させていただきたいと思っております。よろしくお願いします。